井筒和幸のフライ日記。はい、はい、俺積んでくれ。かしこまりました。おい、はい、感じ。はい、梶原です。はい、組本部からです。おう、え、昼の定例会で会ったばっかりだよ。そうか、分かった。たま取りやがった親分の。え、和合会だ。はい、でございます。頼むぞ。はい、ちょっと、東京行ったよ。え、俺は途中下車だよ。あ、え、おい、はい、どうしよう。ほら、逃げる。じゃんけんしようか。組長、一人で行っちゃいました。よろしく頼むの。よろしくお頼み申します。伊藤正治、今後も任侠堂に邁進しますので、よろしく。よるべなき者たちのもう一つの昭和史。姉さん、まな板使ったよ。季節のない街に生まれ、ヤクザはやる気ないとできねえぞ。風のない他に育ち、家を出て、愛のない人。このダイハードって来月公開するんだぞ。店長の野郎、閉めていきますよ。人のために良かれと思い、西から東へ。市民グループがまたピーチクパーチク。泥棒はしない、作りはやらない、人の女は取れないという伊藤組三原則をしっかりと守り抜きました。親分、見てるか。全てが終わる、今日で全てが変わる、今日で全てが報われる。お前さらすぎちゅうの。どうするじゃん。あの大勢数で見込んどんのじゃ。ゴミ、アクタで結構でもね。欲望の時代を生き抜いたあぶれ者たち、これまでだな。本当に強い者同士は戦わないんですね。ブライ市会議員になろうと思います。で、助手席だ。指ないのにね。始まりましたね。始まりましたね。おすごい。あ、まあ、なんか角度がいつもと違いますよ。こういう角度、いや、前来た時と角度が違います。何の角度？あの、画面の。あ、戻りました。角度って大きさよ。いやいや、角度でしたね。角度って角度違うよね。元に戻してみ、今の、はい、おもろいやん。これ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 、角度一緒やんか。え、これ角度一緒っすか。いや、これ2つのカメラが撮ってんねん。ああ、そうですか。ほんで今下のカメラが戻ったってこと。はあ、い、角度っつうのもお前ダサいな。いや、え、なんていうんですか、アングルっつうの。アングルだ。そうです、さすがですね。角度か。すいません、素人でした。
アングルですね。アイヌ。アイヌです。アイヌ。はい。お久しぶりです。佐藤君です。アイヌの仕事いつ行くの？来週から行きますね。来週から。はい。どこへ？北海道。北海道。うわ、涼しいとこええやん。そうですね。2週間か3週間行くの？はい。北海道。はい。えらい。ようやくね。大名旅行やな。そうですよ。なんていうの？なんですの？はい、中身は。中身はだからまあ簡単に言うとダンスウィズウルブスですね。ほう。の、まあ、日本版その何、はい、あのあれですか、江戸 の、そうですね、江戸、いや明治ですね、はい、の統治が絡んでくるっていう、赴任した、はいはい、なんかその役人が松前藩ですよね、はい、松前藩って言ったら松前藩とは明治違うやないか、お前、松前藩江戸か、当たり前藩ですもんね、あ、すいません明治じゃないですね、江戸です。何分かってんねん、お前松前藩です。江戸時代でしょ、はい、要は江戸時代の末期だろ。末期です。違うの？そうです。末期のお話でございます。それでその江戸の役、江戸幕府から、はい、そのまあ、要するに松前藩の役人が、はいはい、役人がって武士たちが、はいはい、何、アイヌ人部落とどうなんか戦うわけ。そうですね、っていうの統治しようと思うわけ、はあ、統治する統治しょんだやろ。そうですね、まあでもそこが松前藩のやつが悪いやつらやろ。まあそうです、ちゃうの、簡単に言ったら、簡単に言ったらそうですね、ちゃうの。いや、そうです。その中の一人、そのダンスウィズウルブスみたいな人がいるの。いるんです。だから一人そのアイヌに溶け込む人がいるの。そう、いるんです。だからそれ実話なんですか。いや、実話じゃないんじゃないですか。実話じゃないと思いますね。フィクションですね。君の話よくわからんな、俺フィクションだと思います。わからないです。多分フィクションだと思いますね。一人溶け込める人がいるわけ。そうです。そうですね。なるほどね。はい、だからまあ要は西部開拓史と似たようなもんだよな。はいはいはい。ダンスウィズウルブズってやつはあの1990年かぐらいのアカデミー賞のやつやけどさ。そうですね。アカデミー賞みたいにどうでもいいんだけど、あれはあのケビン・コストナーが、はい、あのあれだよ、騎兵隊で、はい、インディアンのあの集落に、うん、まああの慰めに行きよったわけやな、はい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 、融和政策でな、はい、そしたら向こうで溶け込んでもうて、そうですね、あ、まあ、融和っていうかあの反乱を起こさんように、はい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 、まあなんていうかね、あの響きはいい、いやけど、そうですよね、本当はあの、ね、横はず、あの、はいはい、占領しに行ったわけ、はいはいはい、要するに土地取り上げて、どこかに保護すると、はい、そういう、まあ、保護政策やろね、要は、なんか、そういうことをアメリカもやろうとわけよ、うん、はいはい、そうだ、もうあちこちで西部は反乱起こったわけよ、あの、インディアンの反乱、はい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 、アメリカン・インディアンの、もうあちこちで反乱、あるいはもう、そのまま抑圧されて、うん、あの、うん、侵略されて、侵略っていうかその抑えられて、統治、ね、まあ、統治っていうか、まあ、統治なんかできるわけないんだけど、あ、だから日本も同じだなと思って、ね、統治じゃないよ、はあ、統治っていうのはあの、はあ、うん、まあ、日本が朝鮮を統治するのと一緒、はあ、そういう言い方、これは日韓併合っていうこの、はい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 、統治するっていうか、はあ、日本のものとするという、はいはい、でもアイヌなんかもそう、アイヌの場合は日本のものとするんだけど、はあ、もちろん江戸幕府のもの、松前のもんだと管轄にするんだけども、はいはい、それだけのことなのよ。何も別に統治なんかしてないよ。反乱しないように、はいはいはい、まあ、収めとくと。ほんで、まあ、なんか、なんか上納金あげろとかそういうこと、はい、金はないけども、物で。物で、はいはいはい、魚だ、熊だ、なんだかんだ。そういう、餌持ってこいと。餌餌やないか。餌って。いや、でもね、最低だね。そうそう、結構だ、調べる、僕も知らなかったですよ。もうそんな侵略ですよ。もう侵略だよ。はあ、いや、だから侵略なんですよ。侵略ですよ。開拓なんて未開の地を、はいはい、未開の地でしょ。うん、松前にとっては、はいはいはい、ね、全域を北海道、うん、この四角形の北海道全域を収めてないわけ。うんうん、はいはいはい。つまり島にしてないわけ。うん、はいはい。だからまだ島にできてないような未戦略、占領地がいっぱいあるわけ、はいはい、未開発と言ってるけど、うん、いや誰もいない、ね、未開拓とは言ってるけど、うん、そうじゃないよね。無人島だったら開拓でいいんですけど、住んでるんですか。住んでんだから、
それも侵略ですよね。侵略というか、まあ、あのお前らはまあここでお前生きてねえだこら餌出せこらっていう、そういうこと。だからそういう意識って今までなかった、まあ、金目のもんこら、まあ、まあそういうことですよね。でおとなしい人気よと、こういう、まあ、抑え方ですよね。なんかどっちかっていうと、まあ、しまうちにするってことやね。はい、なんかまあ面倒なんか絶対見てくれへんねんけどね、あんなもの。はい、そうでしょうね。しないよあんなもの。ね、そう、インディア、アメリカンインディアも一緒だよ、あれ。あれ保護区っていうとこへ移動させられたんだよ。はいはいはい、はい、ねえ、俺はあのアメリカのねインディアン保護区っていうと一回行ってみたいのよ。ほう、あんねんけどね、うん、行ってみたいのよ、はいはいはい、行ったことないから。行きたいですね。あるのよ、そのカナダとのね国境の、まあ、東の方ですけどね。なんか保護区っていう名前もちょっと嫌ですけどね、なんかね、まあ、保護区というかそこへ、アメリカインディアンはみんなそこへ移動させられたわけよ、うん、長い長い旅の挙句に行列作って、はいはいはい、家財道具持って、はあ、それで保護区へ移動させられて、はい、そうやね、あの五大湖のあの、はいはい、あの辺りやへえ、確か。あ、そうですか。いや、いい加減なことしか言えないけど。いやいやいや、ちっこい地区があんねん。そこへみんな住んであんねん。へえ。ほんでそこへね、そことの、まあ、境界線の町っていうのはさ、まあ、いろいろ両方使うわな。まあそうですね、境界線なんでね。境界線の町だから、まあ、いろいろそこで圧力があるわけだ。ね。はい。そりゃ、あれでしょ。ちょっと白人の飲み屋行ってくるわ言って行けんねんけど、うんうん、行ったらさ、はい、そりゃ問題起こるよ。へー、そりゃそうやろ。まあ、ね、まあ、問題起こらないように差別はない言うてるけども、差別はあるわけだから、うん、はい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 、ほらこれらインディアン名でこうなるわけよ、うん、だからその境界線がいかにこうどう干渉地帯になってるか知らないけど、はいはいはい、まあ、とにかくその地区はあんのよ。それはあの今のアイヌさんはないですよ、言ってみたら。はい、それはそうですよ、アイヌ共同体の、はいはいはい、まあ、部落はそれはいろいろこう、あるでしょうけど、そんなものはもう本当に少ない、小さい、あの小さい地域です。もう言葉も喋れるのはもう数十人しかいないっていうね。ものすごい小さい地域で、その、だと思うよ。はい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 、はい、そこへ行くの？そこではないです。そこは行かない、うん、そこには行かないですね。いや、もっとみんな、あの、うん、違うところ。そんなとこ行ったらほんまに追い返されるでよ、お前。いや、そりゃそうですよね。お前ら分かってんのか、言われるの。はいはいはい、まあ、別にアイヌの人でそんないかつい人じゃないから。でも、やっぱ調べるとなんか自分の、ね、優しい人たちだから。はい、こんなひげ伸ばしてるだけで、知らないことがいっぱいあったなと思って。あ、そう。で、それで反乱起こんねや。反乱は起こります。釈社員の反乱やの、結局釈社員の反乱であれやろ。ありましたね、はい、バーって暴れよってやん、反乱起こしたやろ。そうですね、皆殺しやろ。はいはい。でもあそこの話はちょっと違うですけど、でもその話あれと違うの、あれの後かな、後の話なんですよ。その大反乱の後の話、はあ、後とか前とか、そこの社員はあんまり描かないです。で、じゃあ前だろう。前か、そりゃそうだろう、うん、なんか、はいはい、反乱起こった後はもうみんな虐殺されてやな、はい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 、収まって終わりやろ、はい、収まった後描いたってお前大したことないの、物語になるやろ。これから起こりそうやぞ、反乱がいうとこで終わるのちゃうの。そう、反乱が終わまたやって、反乱が、大反乱がこれ起こりそうだなあいうとこで終わんのちゃうの。ああ、そうではない。そうじゃない。そうじゃないですね。あんまり、だからそこの戦いは、和人とアイヌとの戦いというよりは、やっぱあのそのケビン・コスナー交流がやっぱりメインで。交流で。はい、いろいろ。そうですね。仲睦まじく、まあいろいろこう交流していくという話。そうですね。してみてね。眠たい話やな、おい。いやいや、そんなこと言わないでください。見てる、いや、出来上がったら見てください。いいんだけど、もちろん。それでいいんだけど。よろしくお願いします。なんや、おい。あんまり、反乱せえよ。いや、だから僕は反乱軍ですけど、もちろん。反乱軍。アイヌのね。アイヌの。はい。だから一応反乱はあんねん。あります、あります。反乱する場面は。ありますね。はい。だからアイヌ語、やっぱアイヌ語。殺されんの？いや、それはまあ、どうなるか。まあ殺されないですけど、何もったいすけど、んな僕は殺されないです。殺されない、はい、うん、そうですね。殺されるやつもいるわけやろ。います、います。いや、だからその反乱の前触れがあんねやんか。はいはい、各地でちっちゃい、ちっちゃいですよ。そういうことやろ。はい、
さあ和人が、はい、あれやろ、ちょんまげ言うたやつが来んのやろ。そうですそうです、はい、舞台が、はい、舞台というかあれが、そうですね、はい、タイがね、武士どもが、はいはい、タイが、はい、そうです、ね、それがガーッとあれか、お前ら言うこと聞けとか納めに来るわけか、はい、ザガワシャー言うて、そういうことですね。そのどんな武器で戦うの？槍と、槍と弓。弓ですね。弓でこれ矢尻ついてんじゃん、はいはい、矢尻。矢尻がね。ほんまかいな、おい。まあ、とりあえず自然に。でたらめなことばっかり言ってますけど。自然に触れてきますわ。もう本当、社会生活、いや、監督久しぶりに会って僕はね、気が晴れますよ。やっぱね、監督とね、会うとね。まあ今日はあれ気晴れてなんぼやで。そうなんですよね。いや、しばらくぶりじゃないですか。そうやな、はあ、一月以上、ね、結構まだ3週間も行かないんですか。また行きます、行きます、かっこいいな。はい、あ、行ってきます。北海道のそのどの辺で撮るんですか。釧路のちょっと上ですね。釧路ってどの辺かな、全然知らん。東の南か、はあ、地震多いで。ああ、ね、今来てますもんね。地震対策持ってかなあかんで。いや、地震対策よりも熊が出るみたいで。熊対策も。そう、鈴とあと鈴、はい、あんなもん聞かへんで。何がいいんですかね、分かんないですけどね。いや、もう戦うね。いや、んでですか。矢尻、矢尻って、小道具の矢尻じゃあかんな。小道具じゃやばいですね。んな熊みたいに出てこったら、僕はあんなもの、まあ、逃げるしかない。そうですね。あとダニがやばいらしいです。ダニ、マダニっていうね、またね、血を吸うのがやばいらしいです。気色悪いな。そんなこんなとこで追加どうすんの。ここはまだいいですけど、ね。いや、これ、いや、まだいいことだよ。そんなもう清潔にしとかなあかんで。そうですね。監督に言ってからね、ヒゲって結構、ね、ヒゲってのは一番汚いらしいですね。そうなの。それ聞いてからよくね、洗うような。一番不潔なのよ。はあ。すごい目で見られてますけど。ものすごい不潔なのよ。ちゃんと洗ってますかね、今。ヒゲっていうのは、もう一日にね、何回も洗わなあかんねん。はいはいはい。それ聞いてからね、ちょっと洗って、ね。俺なんかもう、うん、こんなバイキンだらけや思うわ、これ。はぁ、まあ。フィルターみたいなもんすもんね。洗ったりしてるけど。はいはいはい。まあね。うん、人よりは洗うけど、はいはいはい、もう、なんか、そりゃバイキンついてると思うよ。そうですで、食べ物のね、カスついたりさ、汁ついたりするやん。それこそ排気ガスとかね、もうね。排気ガスなんてもんじゃないよ。バイキンは、こんなもん、お前、この世はバイキンだらけだよ。ああ、はいはい。そうですね。バイキンばっかりなんだから。はいはいはい。え、監督は最近どんな感じでしたか。俺はもう、毎日あれだよ、研究の日々だよ。え、何？お、新聞芸座でね、今度ね、はい、お、告知書、告知、はい、新元文芸座ってあるやろ、はい、あるやろって、はい、あの、ありまんねん、はいはい、あの、池袋に、はいはい、新元文芸座、はい、あそこでね、はい、火曜日の夜は新東宝で、これ誰が作ったか知らんけども、はい、これね、新東宝の、今は新東宝という会社やというか、関係、あの、国際放映のことですけど、昔の新東宝やね、うん、そこのまたこれハレンチな、おい、写真で出してるぞ。わらがしちょんな、おい。これね、うわー、これ、何これ。これね、うん、いわゆる昔の新東宝っていうのはね、はい、ぐらいで、はいはい、まあ、いわゆる主人公、正治君がまだ、うん、若かりし頃、青年の時代に、はい、勝ち込み行く時に、うんうんうん、ね、うんうん、ちょっと勝ち込んだろうが言う時に、はいはい、ゴロ巻きに行く時に、はい、映画館の場面あるでしょ、はい、あそこに行こうやって、そう、仲間とね、で、意外なやつ、ヘタレが、はいはい、俺も明日行くわ言うて、適当なやつを、はいはい、じゃあ明日よね、勝手に行くと、その、殴り込みに行く前の夜の場面の映画館にポスター貼ってたよ。貼ってましたね。あれが新東のやつやね。はぁ、うん、ここにね、はいはい、例えば天の化け猫屋敷とかね、ありましたね、天のって、はいはい、あれを今度ね、はいはい、10本ぐらいかな、うんうん、このいわゆる新聞芸座でかかんねん。へぇ、お祭りですわ、イベントですわ。かなり貴重ですね。来いよって、お前アイヌ行ってたらあかんやん。そうですね、アイヌですわ。あかんな。あかんな。でも貴重ですね、それはね。映画館で見る。7月2日 ?2 日ですか。天の化け物やし、これもかかりまんねん。はぁ、うん。これは俺、見て喋りまんねんけど。あ、4日、そうですか。4日ですか。4日。
はあ、これはぜひみんな見れないですよ、新聞ゲーターでね、はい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 、舞台でね。おお、あのブライのブライかけてもうた時も 1日か2日やったんだけど、あれ特別で、あの時もあの、はい、ユリナちゃんと行ったら満員やったもんな。あ、そうですか。おだからあの、はいはいはい、これも多分ね、こんなゲテモノ好きな人結構いるから、うん、まあ、まともな映画やないけどね。はあ、こんなもん、いや貴重ですよ、こんなん見れないですよ。1960年前後、前後、もうものすごい、うん、ごっつい昔やけどね、はいはいはい、いわゆる60年前だよ、今から。今から60年前の日本の映画ではこうだったんだと、はい、いうのをあのお見せするイベントや。へえ、60年前の世界ね。いいですね。そのね、だから俺らだってお前こんなちびや。はいはいはい、監督、ね。そんな頃、そんなもんまだお前毛も生えてへん、これ。はあ、初々しい。ああ、だからその小学校のもう1年2年3年ベッタの時の話よ。へえ、だからそんなもん町でさ、ね、天のお化け屋敷でなかかっててもさ、気持ち悪くて誰が見に行くかやろな。まあそうです、親に怒られるもん。そりゃそうです、ね、天が、天のこの天、これ上品なこれパッケージやけどさ、天の化け物屋敷でこの誰つけたタイトルやねん。めちゃくちゃやこれ。いやちょっと興味ありますよね。いや興味はあるって、ね。いやこれ菅原文太ですよ、これ左にいてんのが。あ、そうですか。わあ、若い。菅原文太さんっていうのは新東宝出身の人で、はい、本当だ。まだこのニューフェイスなのよね。彼は早稲田出身なんだけど、はい、早稲田、うん、第二早稲田かな、第二文学部かなんか知らん、二文化なんか知らないけど、はいはい、早稲田を出て、あ、出てか出た頃にもう入ったのかね、新東宝に。ほー、ちょっと詳しくは、まあ、あれですけど分かりませんけど、あの、それで入社して、はい、ニューフェイスとして入社したわけ。ほー、でこの時にあのやたらいろいろニューフェイスが入ってるわけよ。あ、まあ、そうですか。へえ。でそこからもうこの会社は2年後、まあ、62年とか63年ぐらいになったらもう潰れるわけよ。はあ、要はこんなもんいっぱい作りすぎて。はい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 。いやこれは当時やっぱり見たのよ、みんな大衆は、うん、はあ、いわゆる大衆ムービーとしてあったわけよ。うん、まあまあ時間にしたらすごい短いもんだけど、はい、80分とか。あ、そうですか。ぐらいの。はあ、でこの真ん中にいる右手の方のお姉ちゃんがこの三原陽子さんっつってね、はあ、これ僕らのアイドル。あ、そうですか。僕らのっていうかこの世代、まあ、この世代の、はい、俺はまあそのチビだからアイドルじゃないけど、はいはい、上のお兄ちゃんたちの世代からするとアイドル、はあ、アイドルっていうかまあ言うたらあれですわ、オナニー女優さんですよ。へー、オナニ女オナニ大賞ですよ。な、大賞と、へえ、オナニ大賞ですよ。あ、そうですか。うん、だから三原陽子でもね、脇の毛もそらんとね、はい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 、そのまま出てきてた人やからね。わあ、すごいす、ね。それはもうなかなか色っぽい。色っぽいですね。めちゃくちゃ色っぽいね。三原陽子さんのあの写真とかなんか探してくれない？僕は三原陽子さんのこの、うん、なんかこのエロさがね、はい、大好きで、はあ、大好き大好き大好き。だからあれぐらいでもあの、はいはい、ポスター貼ったぐらいだから。ああ、そうですか、うん、貼ってましたもんね、まあ、貼ってたよ、ね、あれ、はあ、美術部でみんな作ったんだから。はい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 、はい、まあもちろん本物も、うんうん、あのあそこの中野ブロードウェイで買ったやつも貼りましたよ、はいはい、高いんだから1枚2000円とか3000円とか。へー、高いですね。そうよ、ね、ブロードウェイにあの売ってんだけどね、あ、中野ブロードウェイのあの、はい、いわゆるなんだマニアックなお店に、ありますね、はいはいはい、あそこに行くと新東宝のポスターとかやっぱ置いてるから、へー、興味ある人はね、はいはい、行ったら思う。だからそのえ三原陽子出てきへんか、スティール写真なんか顔写真、うん、出るやろ、パンパンパンってお前叩いたらおい。そんなおもちゃの親分みたいですね、こうやって見ると。やるだ出るやろお前、出るやろそんなもんお前。言うたらパンと出せよ俺。なめとんのかお前。ほら出てきた、出てきたから、これやこれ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 。ほな兄ちゃん、兄ちゃん、あの自分のあんた一番エロいなやつちょっと自分で選んでポンと出してみ、勃起してみ。
これはエロいねいうやつ出してみ、この一番右のじゃなくてな、で他にあるか、やらしいやつやろこれ、な、なんとなくやらしいやろ、天の格好、これねなかなかいいんですよ、このエンタメ最前線、三原陽子が亡くなっていた、つまりね陽子さんはね死なはったんですよ、はい、実はだからまあちょっとお弔いもするついでにちょっと喋りたいんだけど、はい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 、もういいよちょっと戻しな、戻しちょっと上に戻してみ、あなんだよ戻上に戻せっつってんねや、そうちょっとまあ行き過ぎや、ちょっとこれ滑らかに、あそこにさ天の格好したとこあったでしょ、もうちょっと上を見せろっつうのよ、ね、おそれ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 、 それ、ね、それ違う、それは立ちポーズはいいんだよ天天それだよ、それちょっと大きしてみ、これ大きしてみ、これで大きなれへん、れ右の画面大きしてみな、ボコンと無理か、いやいけんじゃない、できるだろう、デカサイズでこれじゃ無理なの、もう本当に、本当かよおい、なんでこれ乳首とかこれは赤いわ何誰が入れたんやこれ、これはちょっと落ち着かせよ画面をスタジオザーザーしてますね、はい、全然一枚ならんのドンってこれなんないんだ、天の化け物屋敷えならんのか、まあいいけど、いやなぜ大きくドンとならんのかなって言って、いや大きくドンとしたらさ、ひょっとしたら乳首見えるかも分からへんやろそれで言ってんねや、透けて見える巨乳人食い山、すごいですね、すごいね、もうちょっとちょっともうちょっと上を見せてくれよ、そのち、まあ、間っちゅうものないのかよこれはなかなかウイウイしい頃の、はいはい、三原陽子さんです、まだ登場したての頃ですね、いやいいねやっぱり色っぽいね、でねもうちょっとおい左の写真集のちょっと下見せてみ、ちょっと下見せてくれ、おいそれおでそれのもうちょっといけ、もうちょいいけ、それの一番左端のそのおお屋上中、それ屋上中、それを大きくしてくれ、どこやってんのおい、ブローアップだろポンポンってできないのか、これはね後々、はいはい、東映に、はい、東映に多分ね移動してからなんですよ、えそんなややこしいことしないとこれ上がってこないの、ダメだこれ、東映こんなおこれでいいんだよ、どんくさいなお前ほんまどんくさいったな、学びなさいちょっとぐらいはこれはね、うん、ふっくらもうしてきてるでしょ、そうですね、これおばさんになってね、うん、おばちゃんになって、これはもう東映に移籍してから、はい、新東宝が潰れたんで、まあ、東映があったんやろね、ほんで東映でまあ言うたら60そうだな4年5年6年あたりかな、大奥、ね、シリーズってできんのよ、はいはいはい、はい、またこれね、うん、インビなスケベな映画でさ、へえ、そのあたりから大奥シリーズみたい、今もあるじゃないですか流れとして、あれでたらめだよ、はあ、東映の大奥シリーズが最初やん、はあ、それはこれ、へえ、あそうですか、これやと思うよ、これはでも普通のまあうん、その辺の東映の時代劇かもわからんけど、はいはいはい、もう分からんよ、うん、もうこれ何もこれクレジットなしで見てるから、はいはいはい、でもそっからなんですね、だから大奥シリーズっていうのを作りよったわけや、はー東映が、はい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 、要するにもうギリ角恥角人情角の東映がですね、はい、もう何でも言ってまいっつって、はい、エログロ路線って言ったら聞こえが悪いからちょっとエッチなちょっとエッチなちょっといい感じの時代劇と、はい、何やねんと大奥もんやろと、はあ、でそのね大奥でもう、はい、もう群れなす、うん、ね、うん、織りなす、はいはいはい、群れなす、はい、大奥に何千人といたその奥女中たちの、はいはい、そのもうなんだかんだもう、はいはい、将軍とのよとぎ話から、はいはい、もう奥女中だけのレズビアン大会だとか、はい、あるいは相撲大会とか相撲大会なんかやっとったからね、大奥ので知らんけどね、東映ではやで、ね、知らんがな実際は実際じゃないですよね、誰も知らんがな、いやでもそういう文献があるのちゃうかまあでもそうっぽいですけどね、
いやでもいい企画。相撲しとるで、はあ、座敷で、はあ、大座敷で、あの大広間で、はい、へえ、江戸城のやな、大奥のあの大広間でやな、はいはい、将軍迎えてやな、将軍とかその辺のお前適当なお前スケベ侍迎えてやな、はい、ほんで目の前でも大奥相撲、へえ、これさ上も裸や、はいはい、上真っ裸で下あのふんどしや、はい、女のふんどしやで、へえ、え、すごいね、ああいうのなんかやってる場合ちゃうだよ兄ちゃん、はい、いや知らんでしょ、知らない知らないっす、いやーね、俺らこんなそんなの見てきたからね、あ、でもそう考え豊かですよね、まあ、いわゆる下手者映画ですけど、ね、でもおもろいんだよその、はいはい、いわゆるその将軍、うん、時の将軍、はいはい、まあなんだか綱吉だかなんだか知らんけど、はいはい、うん、その時代の頃よ、いわゆるあの元禄時代の頃よ、はい、華やかな頃、その時にその奥ではどんなことが、はい、どんなことがこう行われてたかっていうね、はいはい、もうなんかエログロ話ですよ、題材としてはワクワクするね、まあ、それはまあ権力闘争ありね、はいはいはい、いろいろあるんだろうけど、まあ、要はあの成人映画の一歩手前というかさ、それにまあにも多分三原陽子さんはこうスライドしていったと思うわ、うん、は多分ね、はいはい、俺はその時別に三原陽子を目当てに見に行ったわけじゃないけどね、ただに東映が大奥を作り出したんでおもろいなと思っていただけ、はいはいはい、それは俺たちはまだガキの時やから16とか、あ、そうです、多分15、16じゃないかな、16じゃないけど中3とか高1ぐらいだと思うんだけどね、へー、5人になってからアホみたいなもん見てまへんけどね。あ、そうですか。大奥シリーズを始まったのはちょっと出してみ、ウィキペディア。大奥シ東映の大奥シリーズ、そやな、あんなんやれへんかね。ね、見たことない？いや、あ、ないですね。見たことない？はい、あ。面白いですね。なんかね、その小川智子どれやろ？小川智子、はい、はい、知ってますか。なあ、はい、あのちょっとややこしいとこに変わった人。は、いや、東奥の方だ。はい、はい、はい。あの小川智子さんって昔あの歌手でデビューしたけど、はい、歌手やりながらさ大奥も出てあんねん、へえ、これまたエッチなんだわ、あ、そうですか、ああ大奥デビューなのよ、へえ、早く出せよおい、そうなんですね、東映の前大奥シリーズだよ映画の監督リース、久しぶりにお会いしたけど元気ですね、元気だ安心しましたよ、元気ちゃう、ほら違うねや、こんなもんお前ずいぶん最近ですよ、ね、テレビやテレビや、こんなもんなちゃうねや、これ出すなよもうテレビなんかじゃない、大奥シリーズという映画や、映画分かっとらんな、わしら映画やでおい、テレビどうでもええねん、そのえまだ出てけへんの、今のテレビドラマから叩いたら入れるやろ、ピッピって、今のテレビドラマ83年だから、そこからピッピって叩いてみ、そこからパッと入るやろ、大奥に関する作品の一覧なんかないのかよおい、東映のどんくさいなこいつ、お、それでいいよ、67年、お、それでそれ出せ、それいいよ、それ叩いて、大奥マル秘物語67年、それすぐ叩いても即刻そう即刻、それだよ、これ67年でしょ、はいはい、だから俺これ中学校やねん、これな、で R18 やろ、これつまり成人映画やねん、はいはいはい、昔は R18 なんて言葉ないけどな、うん、要は成人映画だったわけよ、はい、要は、はいはい、20歳じゃないと入られへんねんで、はいはい、18じゃないよ、はいはい、今は18だけど、うん、当時はね、だから俺はこんな平気で見に行ってたわけやん、へえ、平気だよ、こんな俺らはまだ15やから、うん、67年やから、ふんだんこれ何年の公開、ちょっとビューティー上に上げてみ、上に上げんねえ、もうちょいはいはい、止めろ、67年7月やろ、はあ、7月ということは、はあ、俺もう完全に俺中3ですわ、あ、そうですか、うん、はあ、
もうほんまにね、はい、もう本当にね、エロな日々を送ってた頃だよ。へえ、いい時だよな。そうですよ、豊かな時ですよ。エロな日々を送ってたよ。はあ、妄想の日々だよな。はいはい、たまんないでしょうね、もう映画館でそんなんね。いや、たまらんよそれ。これね、いや、それだから、これ大奥の中の、はいはい、うじゃこうじゃを描いてるわけよ。だからさ、今のもう新しい今のなんかの大奥とかやっとるやろ、クソみたいなもんだよ、あんなもんな。ねえ、なん、あんなもん鼻クソだから。そうね、そうですよ ね大奥でさ、もしあの将軍が女だったらとか言うとるよ。ああ、欲求不満で頭がパンパンになってしまうとかだよね、将軍。頭がパンパンになるよ、これ。そりゃもう、エロチズムなんてもんじゃないよ。エロなんですよ。エロチシズムもヘチマもないよ、こんなまま。ただのエロ。これね、あの、活躍した人がいるんですよ。ほら、ほら、これ、主演は佐久間よしこさんや。はい、な、はい、主演は。止めとけ。で、これ、あの、脇っていうか、側室の役が藤純子や。まあ、今の寺島忍さんのお母さんや。はい、まだ若い時や。はい、おりゅうや、おりゅうさん。はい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 。おりゅうなる前の話や。藤井純子さんがお竜で、はいはい、ひぼたんお竜で出る1年前や、多分そう、はいはい、まあまあ半年ほど前ので、岸田京子さん、この人も色っぽい、はい、まあいろいろいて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 ずっといて、三島由里子さん、いいね、みんなもうエロい人ばっかりや。でね、あれ、はいはい、小川智子出て、あ、小川とほらいてん、はい、これや、ほらいたいたいた、これ第2部や、はいはいはい、この人もこれ出会ったわけよ、即室や、これ、これがまたエッチでな。あ、そうですか。これ三部作見たいですね。見たやろ、はあ、行こうか、おい、新聞芸座、ね、今度行ったら。そうですね、ぜひこれね、もう新東宝関係なく言うたろうか。東宝のあの東映のあの大奥、ね、これ何部作、ね、ちょっと上に上げて、全三です、ね、上上げてちゃう、元に戻ってて、三部作あんねやろこれ、はあ、ほんまにこれ一部二部三部なのって書いて、ね、ちょ、もうちょっと上げてみ、なんでやねんこれ、3部構成で描くだろ、はい、だから尺自体は90分なのよ。あ、そうですか。たかだかそれを30分に割ってるだけなのよ、きっと。はあ、いや、そんなもんだと思う。だってこれちょっと下げてみ、今度その尺を止める、ほら、上映時間は90分やろ。はいはいはい、だからこんなもん短尺もんなの。あ、そういうことなんです。その中の3部作ってこと。そういうことや、ね、いい、どんな映画やねんこれ。まあ言うたら一部二部さ、オムニバスになってんだろうけど、いや、そんなことないない。もうこれはね、ずーんとね、もうそのまま、そのまま。次も続、多く、マルヒ物語、ね。いや、そりゃそうだよ。もうこれで大ヒットや。シリーズ、そうか。大ヒットだからもう続、多く行けっつってさ。はあんなもの、お前、鶴の一声で一個あるわけや。へぇ、そりゃもうこの時のもう、体勢すごいですから、ね、あ、そうです。イケイケどんどんだよ。はぁ、これが映画なんだよな。そうなんですよね、先ほどね、まあまあ新東宝の映画ちょっとよそ言ってもうたけど、まあまあ一緒くたに喋ってるけど、そういうこと、はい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 、なんかさっきも突き抜けた映画がないっていう、ね、見たいやろ、見たい、いや、見たいですよ。自分もあの家、うん、ネットとか入ってんの。入ってます、入ってます、入ってあるんじゃんか。あ、ありますかね、ちょっと見て、アマゾンとかやったら。あ、まあでも劇場で見たいですよね。劇場で見ないといかんけどね。はぁ、ねえ、もうやらしいよ、このこういうあたり見たらもう生々しいよ。あ、そうですか、ね、えいいもんやで、はいはいはい、やっぱエロって重要ですね。僕エロ見ててもね、アンパンと牛乳を買い込んで、コーヒー牛乳とアンパンと、はいはいはい、であとタバコと3点セットでよ、ほんで中にはもう足伸ばしてポーンって見てたら最高やな。すごいね、今なんかもうね、そうですね、タバコ吸えたんですもんね。で時々なんかまあちょっと勃起したりして、はいはい、それはしますよね。おもろいね。いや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 、ごそごそやりだすのもいるじゃないですか。そんなやつは昔だみたいな。そんなやつ昔おらん。ああ、じゃあいい。そんなやつ東映で見おったらもう掘り出されてた。ああ、じゃあいいですわね。はあ。それはもういわゆるエロ映画専門館の話や。はあ。つまり新東宝の、はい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 、はい、ぐらいの話や。うーん。でもそれでもいなかったと思うわ、昔は。あ、そうですか。うん、もうそんなん、ここ近年や、あの、現代だわ。
はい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 、中でもシコシコはそんなそんなん東映でそんなんしたらそうですよ、ね、新宿東映とかお前、はいはいはい、あれ銀座東丸の内東映でそんなんやってごらんよ、はいはい、つまみ出されるで。そうですね、いやだからまあいわゆる僕ら中学校でも見に行けたってことは、はいはい、まあ、お前見に行ったらあかんねんで、うんうんうん、あかんねんけど俺らは、うん、適当に私服に変えて、うん、行って行ったんや、はあ、適当に帽子かなんかかぶってバレんように、バレてんだろうけどね、はいはいはい、クソガキが、まあ、まあいいわみたいな、ね、ああまあいいわっちゃうもんでしょ、はいはいはい、なその頃小屋もぬるいとこやから、うーん、おい兄ちゃん兄ちゃんお前学生証持ってるのになそんなもん関係あれん、はい、はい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 、そういうねおおらかさがないん、ね、そんな一つもないね、本当にそうなんですよかね、本当働けど働けどじゃないですけど、ね、このしゃなんでやっぱね放浪生活僕やったじゃないですか、やったやりました、で今また戻ってって来てるじゃないですか、今年1月放浪生活やりました、なんかね今までとやっぱ違くて本当生きづらいですね、生きづらい、はい、あ、非常に非常に、はあ、どう生きづらい、なんだろうな、息がしづらいというかね、感覚窒息しそう、うん、本当に生きづらいと思いますね、 そんな感じなかったんですけど、やっぱ放浪生活してからちょっと感覚、まあでも放浪変わりましたよね、なんかそこの記憶があるんで、なんかね、でも放浪してる時だったら生きづらいもあれでしょう、世の中余計見えるから、見えるんですけど人間らしい感覚は自分の個人ではあったんだよね、人間らしいというか、はあ、そういうやつらが周りにいたから、はいはいはい、要はそうですね、考える時間もあり、ああそういうことか、うん、感じる時間もあり、はあ、今また普通にこれ戻ると、はあ、ね、そういう時間も抹殺されるんですよ、またこれ、うん、でまたアルバイトアルバイトで行かなきゃいけない、そうです、はい、で働けど働けど別にね、そうそうそう、働けどなんかあの働く喜びがないわね、喜びもないですしね、そうですよね、はあ、朝からゴミ回収、そうです、ま、ゴミ拾いやってますよ、やってんじゃん、はあ、で帰ってきたら帰ってね、別なんかね、生きづらい、ね、まあ疲れるしな、あ、まあでもそれは労働者っつうもんだよ、そうそう、だからそれはプロタリアとっつうんだよ、だからもうプロタリア革命起こそう、はそうですよねえ、過激なこと言ってんの、ね、いやもうプロタリアと革命やろうよ、そんなお前ブルジョワジーにお前そう、こんなやつらお前、いやブルジョワジーってね、いい加減なやつらばっかりだね、基礎線は、だから自分の金のことしか考えてない、あの自分が中流以上だと思ってるやつは全員ブルジョワジーなんだから、はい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 、革命ですよそんなんもん、ね、だから自分はお金持ってても、いや俺は底辺で、あのもがきながら生きてんだなと思ってるやつという意識を持ってる人たちだけよプレタリアとつわけ、はあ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 、お金持ってようが持ってまいが、はいはい、まあ、ほぼ持ってない人間を言うんだけど、うん、どないしてくれんねんおらっていうふうに思ってる人たちをプロレタリアとつわけ、はいはいはい、でもっと下でもやってられへんないのはルンペンプロレタリアとつって、へえ、昔はルンプロって言われたのよ、ね、あ、そうですか、うん、まあ、まあ階級用語ですけどね、へもまあ、だから学生なんてのはもうルンペンプロレタリアと、はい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 、はい、学生って働いてないんだから、そうですね、だからそれね、家庭教師行こうかないと所詮はルンペンプロレタリアとである、そういう意識に、うん、あのね、戻らないかんと、はあ、戻るっていうかそういう自そういうふうに自分を、うん、捉え直す、うん、つまり自分のある自分は日大生だと、いや自分は東大生だとか、うん、実は慶応生だ、そういうふうな、うん、自分の学生としての分際を否定しろ、はい、はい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 、そんな否定しろと、否定しろ、うん、そんな自己は否定しろ、うん、はいはい、所詮は我々は全員ルンペプロレタリアートである、うん、結局何もしてない、はいはい、まあ、学生という分際で何を生産してるんだと、何も生産していない、うん、はい、はあ、だプロレタリアート以下の話だと、うん、以下の階級だと、そういうことを一回自認してみろ、自覚してみろ、はいはいはい、つまり今あるそのなんか俺は東大生だと威張ってるなと、うん、そういうものを全部否定してみろと、そういう人生を否定してみろと、はいはい、うん、
東大入って、それで東大で何年間か学んで、そして官僚や政治家やなんやごろつきになっていく、うん、権力を、はい、の 側に、はいはいはい、あるいは権力にそのいわゆる逆らわないで従属する、うん、はい、霊属した霊属、はい、権力の言いなりの番犬になっていく、うん、はい、あるいはその企業の、歯車になっていく、はいはいはい、うん、そういう風になっていく自分のその出世、うん、それを出世とする人生、絶対嫌ですね、そんなものを一回否定してみろと、うん、そういう立場自体を、はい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 、そんな風に思うこと自体をやめてみろと、うん、何なんだそれはと、はいはいはい、そんなものに何が意味があるんだと、うん、っていうのはその自己否定という感じですね。だからその政治家もひどいっすね、もう岸田さんは俺、岸田も下手もない。最近ね、もう本当にあいつの何もやってない。ねえ、AI じゃねえかってずっと本当に。岸田のあのヘチマは一体何をしてんのかね。あいつやったことはね、ひどいですよ。原発をあの60年間以上動かしてもいいですよっていう取り決め、40年間、40年以上動かしてもいいですよ取り決めをもう一回ね復活しやがったんだよ。いや今までやったら40年間で終わりやったんで、それを延長してええでって、もうどんどんこれから原発やっぱり入れていこうと、稼働させていこうと、こういうことを決め腐ったんだ。いや相当ひどくないですか、これ。勝手に決め腐ったんだ、はいはいはい、これ全然あの国会の審議をろくにしてないのよ、勝手にもう決めたんだ、はいはい、勝手だお前、あいつの勝手だ、はいはいはい、周りから言われてそうしたの、ね、はい、いわゆる自民党の主力で、はい、そう勝手に決めた、うん、これ一つとね、もう一つじゃない、二つしよってん、罪深いことを二つしまよったんだ。あと何ですか、その増税とかじゃなくてもっと増税みたいなのがしょっちゅうだん、はい、何のための増税だね。いや何のための 軍ですよ、もうだからで国家ね、費用です、軍で国家ですか、国家防衛費、防衛費、はい、この防衛費を倍増させようと、そうですよね、はい、そのためにはやがて増税しなきゃならない、はい、でもそれも今増税するとは言ってないけど、やがてはする、うん、なぜ増税したか、これはアメリカのポチだから、番犬だから、はいはいはい、中堅八高としてはこの前めくれましたけどね。でもそんなもともと知ってましたよね、そんな言われてね、アメリカの言いなりじゃないですか結局は。そうだよ、はあ、めくれたって何が。いやだからバイデン大統領が言ったじゃないですか、私の説得で。そうだ、バイデンが3回ぐらい説得して、はあ、あのあれして防衛費上げろと言ったんだ、はあ、3回以上言ったんだと、うん、そんなもんとっくから言われてんだけど、まあ、要は言ったっていうか、言ったってそんなもんじゃないよ、バイデンも。訓録入れよったわけやねん。はいはいはい。分かってんのか、俺ら、おい、岸だよ、言うてよ。ほんで、それで、はい、トマホークミサイルを、お前、うちの前、買えよと、はいはいはい。500機買う約束しよったんだ。はい、しかも勝手にですもんね。勝手だよ、これ。あれも勝手に買ったら、ね、アメリカの訓録が入ってやな。訓録。いや、まあ、そういうことですよね。ヤクザ用語ですよ、これ。まあ、要は、解き伏せられるっていうのを、うん、強い説得を訓録つんだけど、そうですね、強い説得、強い説得ね。お前お前ほらお前分かってるやろな、俺らって、こういうふうに言われるのを訓録入れるって言うんだよね。いい言葉だね。そうですね、広辞苑にないよ、あ古い辞書にはありますわ。へえ。それをかまされよったわけや、バイデンから。はい、訓録入れられて。はいはい、ほんで、お前、岸田みたいな、あのヘチマ野郎、お前、はい、わかりました、はい。お殿様っちなもんですよ。番犬だから。ねえ。日米安保協定の番犬だから、あれ。はいはいはい、あれ、逆らうたらすぐ首や。はあ、あれ、逆らうと、もう、おい、あいつ3回訓録入れたけど、お前、逆らやがって、お前、トマホーク買い上がれへんねえで。はいはい、ほんで、なんか国会でまたガタガタ揉め出しとったんやで。はいはい、まとめきられへんねん、ようまとめれへんのか、あいつで。あ、もう首合いで。ちょっとおい、なんか政変させろ、動かせっつって。よし、あいつのスキャンダル出せって。はいはいはい。そう、いろいろもう指図が飛ぶわけだよ。いろんな方向から。はあ、ほんで、もうすぐ首になんねん。まあ、田中角栄みたいな、ね。そう、はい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 。ちょっと逆らうと。これが日本の政治や。あ、そうですか。蹴り倒したるかって話だよね。ねえ、もう、どう、もうそれは変わらないですかね。いやー、変わらんでしょ。
変わりませんかね。いや変わらなあかんねんけど、まあ、変わそうですね、変わったら変わったで、だからそれをだから野党はもっとガツッといけっつうんだよね、うん、はいはい、そうですよ。でも野党は何もしない、うん、何もせん太郎や、何もせん太郎ですか、防衛費倍増や、ね、歯向きも歯向かいもできないよ。山本太郎はなんかあの壇上から飛びかかっとったからね、はいはい、やってましたね。山本太郎だけだよ、ちょっとお前任期を出しとったのは、はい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 、もっとお前みんな任期を出せよっつうんだよ、はいはいはい、国会議員なら。いやそうですよ、そやろ、本当に、ね、国民のお前命を預かってんだからよ。いやもう国民なんか考えてないですもん、違うとこ見てますもん。だからあれ平島野郎は国民を考えてないわけや、だから野党の少なくともちょっとな命預かってると思ってるやつは、はいはい、自分もお前国会議員で偉そうく思ってないやつは、はいね、ただのプロレタリアートと思ってる自己否定してる人間はやな、いけっつうんだよ。もっと出てきてほしいですけどね、飛びかかれっつうんだよ、ね、本当に。そういうわけで、はい、アイノの映画、はいはいはい、頑張ってください、はい、頑張ってみ、頑張ってきます、はい、またよろしくお願いします。アイノが、はい、アイノで殺されはしないね。しないです。でも反乱する、反乱します。またお会いしましょう。ありがとうございます。ありがとうありがとうございました。